ソウルを一つに解放。ファンの皆様、スタッフの皆さん、あらゆる人に感謝の気持ちを込めて、お絵かきチャレンジして、お絵かきチャレンジ、ちょっとちょっと入れてくださいよ。流走階層お絵かき講座の時間を用意させていただきました。楽ちんだってことをまず最初に覚えておいてください。楽ちんだ、メモって。まだ映してません。もう一度見てください。これが今芸術だから本当に。この3点をちょっと意識していただきたいなって感じなんだけど、どっちどっち。いや、チャレンジしたの髪短っ。この世界なのか、流走じゃん。こ輝き、笑い笑い、深み、深みいいね。そんな感じがいい。やべ、これまとまる気がしてこない。なんだろうな。感謝はみんなでこのものを描いて一つのものをつなげていくっていうのがとても感謝だと思ってて、みんなの寄せ書き感が出るっていうのがいいかなと思って、集大成が出るし、うまく描こうじゃないか。このみんなでやってるこの絵がちょっといい。やってみようか。いろんなことをこの作品に携わることで経験させてもらったから、すごく人生が豊かになったなって思います。よし、じゃあね、強力な助っ人が加わったってことで、はい、郵送チャレンジ頑張った。ついに郵送トークも最後です。最後は僕、一ノ瀬楓が郵送トークを進行していきたいと思います。スナ君はね、頑張って胸筋を鍛えてたわけ。そしたら胸筋がくるとお腹出てくる。それは恥ずかしいから言わないで。本番前にさ、このチューブとかもいいですよ。だって俺半分ないんだもん、衣装が。46話から最終話。そこでこの設定をこう出してくるんだっていうのが、あ、まとまってるっていう。本当なんか引きこもりになるんじゃないかって感じ。1年間やってきてよかったなってすごく思える瞬間だったかなっていう。立て役、長田誠也さんです。さあ、本物だ。最終日のそのビデオレターのシーンなんかすごくて、俺やっぱ泣いちゃったもんね、テレビで。もうなんか、もうあのビデオレターをもう見たらもう終わった。無理無理。警棒長田ソウルプロフィール。長田さんのプロフィールを埋めていくというちょっとハードルの高いなと言いますが、はい、ボードがない。そうないんだ。ソウル滑らない話。マイソウルフェイバリットガール。マイソウルフェイバリットガール。めちゃくちゃコアなことを言うと、あれめちゃくちゃうまく歌われたら多分俺落ちます。兵頭克巳のマイソウルプロフィール。イエーイ。私の来世大統領。それ俺だね。それ俺だわ。当たった。違うか。ラーメン屋で言ってたの。みんな覚えてないやつ。壮大な一人ごと。本当に1年間お疲れ様でした。